top 10 most cutest Japanese voice in Mobile Legends. トップ10最もカストジャパニーズボイスインモバイルレジェンド。愛と希望が一番偉大なる発明なのです。私ばかりじっと見つめないで、肩こりには気をつけてね。毎日が楽しいです。私ばかりじっと見つめないで、肩こりには気をつけてね。手助けをするのが私の使命なのです。博士は私のことを天使ちゃんと呼んでいます。でも私は飛べませんよ。スマイルは大事ですよ。こちょこちょ、私の操り糸が絡まったみたいです。ほどいてもらえませんか。さあ、えピパピパ、毎日が楽しいです。最後まで残る人は誰でしょう。一杯おごってくれない？最後まで残る人は誰でしょう。まだ決着をつけてないわ。はあ、サンダーストローク。ああ、いい目を持ってるね。星がオイラの目だよ。オイラは天才だ。そうだ、優勢運動はオイラの力の源だ。おい、デカブツ、オイラはここだ。万有引力って知ってるか。鏡のイケメンを見たことないか。よいしょ、逃がさんぞ。うわー、あー、楽しいのが一番重要だよ。もうちょっと背が高ければいいのにな。どうだ、今のかっこいいだろ。噂なんて信じない。私は自分が見たものだけを信じる。の女装姿見たいわ。私の手裏剣の威力を見てみる。私に追いつけるもんならやってみな。どうだ、今のかっこいいだろ。やストップストップ、もうやめる。一緒に遊ぼうよ。走って、早く、ロジャーが来た。入りたいの。あれ、ウサギさんはどこ。1、2、3、4、5、人参いっぱいだ。走って、早く、ロジャーが来た。師匠のこと大好き。あまり高く飛ばないで、怖いんだから。ここはどこ。迷っちゃった。眠い。私と一緒に夢の世界に行きましょう。
なぜ争いが止まないのでしょう。秩序と混沌、どちらかが欠けてもいけません。長すぎる眠りのせいでかつての自分も忘れてしまいました。目の前にあるすべても夢なのかもしれませんね。美しいもののためなら私が犠牲になっても構いません。均衡こそが唯一の真理なのです。あなたとは夢で会った気がします。秩序と混沌、どちらかが欠けてもいけません。ヒデンたちの番ね。学者の城を楽しもう。ねえ、ゲームしよう。お願い。面白い魔法を見せてあげる。泣き虫じゃないもん。ふーんだ。一緒に冒険しよう。来てくれるよね。え、魔法は人と人をつなぐものよ。一緒に冒険しよう。来てくれるよね。私たちきっといい友達になれるわ。大人ってつまんない。イリアは大人になりたくないの。小さいからってバカにしないでよね。僕が一番の時計職人だよ。その時計、少し研究させてくれないか。こっちに来なよ。いいものを見せてあげるよ。最近、アインシュタインって名前のバカ弟子を雇ったのさ。ルニーは僕の憧れのアイドルだ。ふぅ、ふぅ、グーグー。僕の目覚まし時計が壊れたかな。うん、ルニーは僕の憧れのアイドルだ。遅刻した時は懐中時計を少し遅らせればいいのさ。その時計、少し研究させてくれないか。止まってしまった。私の才能は持って生まれたものなのよ。アラ聖塔の花言葉はなんと美しいのでしょう。お兄様を探してもらえるのかしら。私は魔法学院の最も優秀な卒業生ですのよ。お兄様を探してもらえるのかしら。へい。お嬢様をいじっていいとでも。アラ聖塔の花言葉はなんと美しいのでしょう。いいよ。この私が空へと打ち上げて差し上げましょう。待て待てー。能力魔法の真髄を食らうがいいわ。一人が自由でいいわ。いやよ、まだ遊び足りないわ。次はどんな大冒険が待っているんだろう。変化の術も使えるよ。私のブーメランを受けてみる。完璧な一撃。やっ、にゃんにゃんにゃん。やっ、ふん、もう一回やったら怒るよ。完璧な一撃。やっ、にゃんにゃんにゃん。ふん、もう一回やったら怒るよ。あっち見てこっち見て。にゃん。From these characters, who do you think has the most cutest voice? Please comment down below.
Thank you for watching. Hit like and subscribe.